ですね。人生観、今私の生活の中心にいるものです。いつも裏切られる魚です。実現できない夢かもしれないけど大きな夢ですね。やっぱり夢ですね。追っかけても届かないもん。20年来の夢の魚ですね。I fish for marlin for the thrill and the excitement. 私の人生です。それほどまでにアングラーを熱くさせる魚こそビルフィッシュ、カジキなのです。ヒットと同時に繰り返す華麗なジャンプテールウォークはそのパワーの証。ヒットさせることすら難しいカジキだが、たとえラッキーにヒットしたとしてもそのファイトにアングラーはいつも悩まされる。一気にラインを数百メートルも引き出したかと思えば、次の瞬間ボートに向かって突き進んでくる。それらは全てラインブレイク、フルフックの原因となる。ゆっくりゆっくりリーリングして長時間ファイトすれば、水中深く潜ってしまい二度と上がっては来ない。そんなに難しい魚だからこそカジキ釣りは面白いのです。カジキに魅せられ、カジキに全てをかけた夢追い人たちが日本全国海外からも集まってきた。それが国際カジキ釣り大会。1994年8月25日、参加96チーム、約500人ものビルフィッシャーたちが伊豆下田港に集まってきた。東京大阪をはじめ、遠く三陸や山口から一晩中船を走らせやってきた。大会中の安全を祈願。この時ばかりはいつもいかついビルフィッシャーたちも真剣。何しろ相手は自然、何が起こるかわからない。On behalf of the tournament committee, we like to welcome all overseas anglers. Thank you for coming.おかげさまで、16回の大会も、ここに下田にまた迎えることができました。まあ懐かしい顔がたくさん、見られますけれども、まあ、 天候の方は去年に比較して、一月遅らせましたんで、天候もしそうなんで、ただまああとはお魚が釣れればいいということで、お魚も皆さんに釣れればいいんですけども、なかなか皆さんの参加者皆さんにお釣りになることはちょっと難しいと思いますから、ぜひともまた楽しい友人を釣って帰っていただきたいと思います。開会式も終わり、ボートは次々とスタート地点に向かいます。今年で16回を数えるまでに成長してきたこの大会。例年なら7月に開催されるのですが、今年は1ヶ月近く遅らせて8月になりました。その分台風の襲来が心配されましたが、幸い台風の合間に入ったため天候は申し分なし。しかもこの大会の2週間ほど前から JGFA には石廊崎沖でカジキを揚げたという報告が次々に入ってきました。サイズも100キロクラスから200キロオーバーの大物ばかり。条件的には問題なし。スタート地点に100艘近いボートが集まり始めました。この瞬間がたまらないのです。これから始まる3日間の戦いに夢を託し、じっとスタートフィッシングのカウントダウンを待ちます。
いよいよ始まりました第16回国際カジキ釣り大会。それぞれのボートがそれぞれのポイントを目指し走ります。天候は晴れ、気温31度、水温24度。水温24度？つい 2,3 日前まで伊良崎沖から神津島近海までの水温は28度近くもあったはずなのに24度。それじゃ4度近くも下がっちゃったわけ？本当に大丈夫なんでしょうか？しかも垂直不良と一抹の不安を抱きながらも、ボートはポイントに向けフルスロットル。横浜からエントリーしたテケテケフィッシングクラブ、過去に何本ものマーリンを釣り上げた実績のあるチームです。大船渡からエントリー、三陸グランダースは自分たちでもビルフィッシュトーナメントを開催する東北ナンバーワンのチームです。大船渡から下田まで11時間をかけてやってきました。陸上本部に入ってくる無線はノーストライクを告げる000ばかり。そんな中、宇部マリンクラブがタグ&リリースを決めたとの無線が入りました。推定90キロのブルーマーリン、クロカジキです。使用ライン80ポンドテストクラス、アングラーは野村春夫さん。およそ35分のファイト。こうして初日は宇部マリンクラブの一本でストップフィッシングを迎えました。気候深刻に来るアングラーの表情も沈みがちです。ところが大会本部にどでかいシイラが持ち込まれました。この大会ではシイラはポイントとなりませんが、
ひょっとして50ポンドラインクラスの日本記録ではと検量に来たのです。今までの日本記録は21キロ。28.7キロ。これでタックルチェック、ラインチェックが OK ならば日本記録を大きく更新します。アングラーはアイランダークラブ湘南の寺本正弘さん。そして見事タグ&リリースを決めた宇部マリンクラブも表彰台に上りました。これで一歩リードです。迎えて2日目、会場無風ベタなぎ、相変わらず水温水色とも良くない。数日前までのあの塩はどこへ行ってしまったのだろうか。不安のよぎる中、今日こそはあの強烈なジャンプを見たいと誰もが願っています。毎回チャーターボートでエントリーする山水会、カジキ釣りのベテランが集まったチームです。横浜から参加のピンクドラゴン、いつも揃いのカラフルなコスチュームが目を引くチームです。キャプテンが鳥山を発見、チャンスです。何回も何回も鳥山の周りを流します。しかしバードウォッチングで終わってしまいました。このリールが悲鳴を上げることはありませんでした。カジキ釣りは一歩間違えば命をも落としかねない危険な釣りです。魚を釣り上げる以前にルールを守った安全な釣りをするために、キャプテン会議への参加は全チームに義務付けられています。遠いところからもいらっしゃいまして、どうもありがとうございます。皆さんが間違いなしに、大会開会以来の盛況になってくるんじゃないかと思います。
カートから針のが全部出てる場合もこれも失格になりますので十分注意してください。ぜひ安全ということを第一に考えて楽しんでいただきたいと思いますね。同時にチャーターボートの抽選も行われました。皆さんお手元の資料をご覧とかね、東京ゲームズクラブ B が E グループのもちろんチャーターボートのキャプテンにもルール説明安全指導が行われています。2日目は11時17分に KSK フィッシングクラブにマーリンのダブルストライクがあっただけ。それもラインがクロスしてしまい2本ともラインブレイク。その後カジキをヒットさせたチームは現れませんでした。今日どうでした？全然ダメですね。シーラーのことだけで。How was your fishing? The weather was good.The weather was great. どうでしたか？くたびれたような顔を映せばっちゃ困っちゃう。すまなかったね、今日は。一日中寝てたの。カニも形も言わない。今日はサメも見ませんでした。お疲れ様です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうも。どうでした？いやー、悔いがないね。ヒットないね。残念です。もうダメですよ。名人がついてダメなんだもん。いやー、残念でしたね。今日は遊覧船でしたよ。だけどね、やっぱり、カジキっていうのはそうやすやすと釣れませんのでね。ネバーギブアップ、明日に期待します。そうですね、一番大きな原因は潮変わりですね。この3日間で急に潮が変わっちゃった。それでカジキのいる明るい暖かい潮が、後退して、それでただ今日の夕方あたりストップフィッシングのあたりから、治り始めたと、まあ、できれば明日に期待をかけて持っていきたいと思います。何チームかは高根ひょうたん周辺でカジキを見たと報告が入ってきました。水色も若干良くなってきている様子。最終日に期待。これまでポイントを上げたのは宇部マリンクラブの120ポイントのみ。まだまだどのチームにも優勝の可能性は残っています。大会関係者の表情もおのずと真剣になってきます。カジキ釣りを始めて十数年のキャリアを持つ奈良ゲームフィッシュクラブも一発逆転を狙ってルアーを流します。ルアーを流すとすぐにストライク。持っていかへんもん。
った。なんか泳いでんの見えてる。見えかな。そうやな。何で撮った一発。兄さん起きれよ。タクワークに。もっとしてエラーはしたい。下へ戻った。おお。そんなにタクワークだ。28.7 キロのシイラがなければ立派な日本記録級のシイラです。どうするこれ。いや、タコスか、逃がすか。よう引っ張っとったわ。手が切れそうやもんな、ものすごい。いや、やっぱりものすごいパワーあるわ。あれぐらいの大きさになったらな。やはりどの船もカジキをストライクさせてはいない様子です。
海は誠実に向き合う者にこそ黒潮の豊かな恵みを与えてくれるをスローガンに東京からエントリーしている北進クラブ。誠実に向き合ってはいるのですが、ここまで小型のシイラのみ。また小型のシイラがかかりました。オーストラリアで経験を積んだキャプテンの指示でライブベイトとして使うことにしました。最後の逆転をかけた挑戦です。もう一つのラインにはカツオのデッドベイトを流します。最終日、ストップフィッシングの時間を1時間延長したにもかかわらず、どのボートからもストライクの無線は入りませんでした。ボードに書かれた文字は宇部マリンクラブの120ポイントのみ。 Ladies and gentlemen, good evening. Welcome to the awards banquet of the 16th Japan International Billfish Tournament. 去年みたいに仮装してるのがずっとスピーチがやりやすいんですから多少違います。ライティングを受けるなんてのはめったにあることであります。まあ、下田にこの大会が参りましてちょうど10年、本当に早いもので10年経ちました。これもひとえに下田市の皆さん、そして須崎の船頭の皆さんのおかげでここまで来れたんだと思います。特に無事故で来れたことは、それはご参加の皆さんのご協力の賜物で
年の、予想以上に成績が振るわなかったこの大会は来れずに、来年も一つ皆さん大いに参加していただきたい、そういうふうに思います。去年は台風で耐久テストみたいでノーヒットノーランに終わりまして、我々の船長クルーが心づくしのそうめんを壊してくれたんです。カジキの道というのは遠く険しい、これはもう世界中どこの海に行っても同じことでございます。来年に期待を込め、そして JGFA の旗のもと、ぜひ来年のいい超過を記念し、さらに JGFA のさらにさらに大きく発展することを願って乾杯したいと思います。乾杯。ありがとうございます。今年の成績に交互期待、チーム35個人総合第1位は、Now the winner in first place、約90キロの黒カジキをタガンドリリースした宇部マリンクラブの野村春夫さんです。他にもタグ&リリース、団体総合優勝など宇部マリンクラブの独壇場となってしまいました。大会史上最悪、
たった一匹のカジキという釣果で第16回国際カジキ釣り大会はその幕を閉じました。今回の大会で我々は自然の偉大さを思い知らされました。それまで1日5本10本と釣れ上がっていたカジキがたった1日で水温が低下、水色も不良、カジキのいる潮が見つからなくなってしまいました。カジキ釣りの道のりの長さを、厳しさを痛感した大会でした。でもそんなカジキだからこそ面白いのです。今回の大会でもたった1本だけでしたが、カジキはタグを打たれました。ゼロはどこまで行ってもゼロですが、1は10にも100にも変わる限りない無限の広がりを持っています。また1年カジキを育てていると思って来年再チャレンジしようではありませんか。その時こそあなた自身が主人公なのです。でもそろそろ釣らないと成長しすぎて1000ポンドを超えてしまうかもしれませんね。皆さんの所属するジャパンゲームフィッシュ協会は東京渋谷にあります。若林事務局長をはじめとする3名のスタッフが毎日忙しく働いています。協会の仕事としては会員の管理はもちろんのこと、タグ&リリース活動があります。日本全国から送られてくるタグ&リリースシートをデータディスクにインプットしたり、再捕獲された魚の状態を調べたり、学術的に未だ未知の部分が多い魚の成長の研究に役立てています。また毎月開かれる審査委員会では日本記録の審査や世界記録への補助なども行っています。そして会員の皆さんが安全で楽しく釣りができるよう、常に常任理事会や JIBT 実行委員会、審査委員会などで協議検討が繰り返されています。JGFA は
一定のルールのもとに釣った魚を全て殺すのではなく、タグ&リリースを推奨する常に明日の釣りを考える団体なのです。